こんにちは、速稼塾の久保です。いや、廃品回収来ましてね、アナウンスが流れたでしょ。で、私飛んでいったじゃないですか。ここにはちょっと2つの意味があって、1つはですね、いつでも私は自分の都合に合わせていわゆるね、仕事ができるってことなんですよ。これが YouTube のいいところですよね。そしてもう1つは、廃品回収に私ね、ずっと用事があったんですよ。不用品引き取りの連絡をいろんなところにしていて、まあ、それがね、どこもね、結構な価格なんですよね。で、40型の薄型テレビと自転車とエプソンのパソコン用プリンター、この3つをなんとかしようと思ってたんですけども、大体2万か3万かかっちゃうんですよね。まあ、それで無料引き取りですよってトラックが、軽トラックが来たじゃないですか。あそこだと安いんですよ、ていうかあれが一番いいんですよ、お互いに。軽トラックの人が取りに来てくれて、で、テレビは4000円、で、自転車はタダ、プリンターはタダ、その他ついでに鉄くずをいくらか持って行ってもらいました。これはね、ホワイトボードの支柱ですよね、あれがあったんで持って行ってもらったんですよね。で、合計で4000円です。安いでしょ。4000円で不用品引き取りができたわけですよ。テレビってリサイクル料金とかかかりますからね。ヤマダ電機のウェブで見てもらったら分かるんですけども、4800円ぐらいするんですよ。それだけでも結構ね、安くまとまったと思うんですよ。で、この不用品引き取りのトラックの方、無料で引き取りますよって言ったくせに、何、リサイクル料金取るのって感じじゃないですか。でもそのレベルだとちょっとね、稼ぐ話にはならないんですよ。いや、もちろんですよ、不用品を出すのにお金がかかるのはもう世の常識です。で、4000円だったら安いなっていうふうに感じれないといけないんですよね。で、4000円だったら安いなの上に、はい、突然ですけども、大和くんの活動時間になりましたんでね、場所をバスルームに移して映像を再開します。ですんで一回止めたんですよ。この自由さも多分この YouTube 活動、 YouTube を収益にしている強みじゃないかなと思うんですよね。伝えたいメッセージが伝われば、いきなり場所が変わっても全く問題ないんですよね。で、子供が家にいても全然邪魔にならないんですよ。その時は映像を停止して、またさっきの会話の続きからできればいいわけですからね。で、廃品業者に2つの意味があるって言いましたけども、もう1つはですね、4000円で持って行ってもらうってことがやっぱりね、最安値だってことなんですよ。で、あの無料廃品業者さんっていうのは、こっちが頼んできてもらう分には高いんですよ。ただ流しの場合はね、安いんですよね。っていうのが、うちで4000円払いました。あと 4,5 件で 4,5 千円取れれば、もう今日の日当なわけなんですよ。しかも回収した不用品っていうのは、これまた売れるわけなんですよね。だからダブルインカムなんですよ。もらったところからお金もらって、で、業者に渡してゴミに出せば、またそこからね、鉄くず代っていうのもらえるわけなんですよ。で、その他、その業者さんがね、いろいろと回収しながら話を聞かせてくれたんですけども、いや、こんなものないですか、あんなものないですか、こういうものを持ってる人知りませんかっていうふうに、本当に欲しいものを聞いてくるんですよ。で、当然私の家っていうのはまだ住み始めて5年も経ってないんで、そんなに古いものはないんですよね。でも、まあ住宅地もあるのはいい選択ですよね。住宅地っていうのは、大体人によってはね、私のところでは30年以上住んでる方が大半を占めてるんですよ。そうですね、大体全体の7割ぐらいが30年ぐらいじゃないですかね。家がやっぱり30年とか40年とかですからね、築30年とか40年の住宅地っていうのは、それなりに古いものとか倉庫の奥にいらないものがしっかり溜まってる、そんなことが多いんですよ。まあ、ですんで、住宅地をあえて流しに来るのっていうのはかなりセンスがよくって、結構儲かるんですよね。どうしようかね、まあ10万前後とかは目標値じゃないですかね、1日10万としたらですよ、1週間に1回か2回流しで出れば、もう結構な売り上げになるんですよね。だからね、侮れないんですよ、ああいう風なリサイクル回収業者ってのは結構儲かるんですよね、特に今引っ越しシーズンとか、まあ、いろんなもの、いらないものがね、ダーッと出てくるシーズンなんで、3月4月は書き入れ時なんじゃないかなと思いますね。まあ、業者さんも結構ね、私が持ってってもらったもんで、軽トラックが山みたいになってたんでね、まあ、今日の仕事は終わったんじゃないかなと思います。私から4000円回収して、そして様々いろいろ引き取ってもらって、いくらになるのかなってことですよね。まあ、まだ回ると思いますけどね。で、ここで言いたいのがね、ゴミの廃品業者もビジネスになるってことなんですよ。私もちょっとやったことがあるんですけども、軽トラックを借りて
ぐるぐると無料で引き取りますよっていうふうに1日もあるんですよ。大体ね 4,5 万ぐらいの売り上げになるんですよね。いらないもの結構あるんですよ。で家の方に取りに行きますとか言って、目についたものこれもいらないんですか、あれもいらないんですかっていうふうに声をかけると、ああついでに持ってってって感じですぐにトラックいっぱいになるんですよね。こういうふうなビジネスって誰でもできるじゃないですか。もちろん免許がないって言えばねできないかもしれませんけども、一人でできるんですよ。一人で吹き込んだテープを回しながら軽トラックでゆっくりぐるぐる回るんですよね。時速20キロぐらいで回るとてきめんです。で私も実際今日引き取ってもらって、ああよかった、安く片付いたなっていうところが一つありますし、業者さんもいやーよかった、かなり儲かったなっていうところもあると思うんですよ、うん、だからねメーカー引き取りだと高いんですよね。で廃品業者に引き取りに来てもらうと出張費がかかるんですよ。でも流しっていうのは向こうから来てるわけですから一番安いんですよ。ただしこっちのタイミングで捨てられないっていうウィークポイントがあるんで、私は放送を止めてでも言いたかったわけなんですよ。ということで今日は私結構ついてました。そして改めてね、軽トラックでぐるぐる回るあの廃品回収業者、無料回収サービスですよっていうのがいかに儲かるかってことをね再確認しました。皆さんもね、仕事がない仕事がない、お金がないお金がないというふうに終わるんではなくって、無料引き取りの業者、あれはできるんじゃないですかね。ほとんどの人できると思いますよ。軽トラックなんてレンタカーでもいいわけですよ。十分利益が出ますから。で私も田舎の方に行って網戸の張り替えとかやってましたけども、あんなね、私がね網戸の張り替えが儲かるよって言って私の体験を交えてお話してもなかなかやる人いないんですよ。私の弟子は何人かやりましたけどもね。そしたらやっぱりね、1件あたり1日あたりやっぱりね少なくとも2万5千円、多くて10万っていう売り上げ1日ですよ。で身一つでいけるわけですから楽ですよね。ただし人が良くないとできません。怪しい顔してたらねダメですね。いや私みたいな顔でもなんとか取れたんで大抵の人は大丈夫だと思いますけども、やっぱりそこにはね、リアルでのコミュニケーションが大切になってきます、リアルっていうのは面と向かって話すわけじゃないですか。これはねインターネットで商品を売るよりも簡単なんですよ。むちゃくちゃ実際に50メートル先じゃなくてね、1メートル2メートル先に人を構えて誠実にお辞儀をしながら自己紹介をしながらね仕事を紹介すればやっぱねやらせてくれることが多いです。訪問販売の場合、私は1日に10件回ったことはないですね。だいたい行った一番最初の家で取れるか、遅くても3件目までね契約取れてるんですよ。いつもです。これだからね、やっぱりこれ5、6年やりましたけども、網戸の商売ね5、6年やったんですけども1万件ぐらい取れましたね。1万件で、1件あたりやっぱ2万前後ね、収入になるわけですから、まあ、ざっと2億円ぐらい訪問販売で取れるんですよね。もちろん安い時もあったんでピッチリ2億円以上ってことはないんですけどもね、まあそれにしても結構儲かったなと思いますね。5、6年で2億円だとしたら良くないですか、その頃はまあ株式会社じゃなかったんでね、ゴニョゴニョって感じですけどもね、まあ、商売ってのは別にインターネット検索しなくても目の前にあるってことなんですよ。でこれからもこんな商売がありますよとかね、前回も生活保護の方がお弁当を作ってね、お花見弁当980円、これを、まあ、20個ぐらい売ったよって話しましたけども、生活保護だからダメとかじゃないんですよ。違うんですよ。今いる環境だからダメじゃなくて、今いる環境でもできるんですよね。同じ場所にいても同じ場所にいてもここだからダメっていう人とここでもできるっていう人と分かれちゃうんですよね。そしてまあ繰り返しになりますけども、商売ってのは与えられた状況でベストを尽くして最善の結果を出すことだと思うんですよ。特に状況が最悪だと思うんだったら最善を尽くすべきです。それしかないじゃないですか。状況が最悪だからといって最善も尽くさなかったら何にもないですよね。で状況がいい時は何もやらなくても当たったりするんですよ。そういうことばっかり望んでいては風は吹かないと思います。ぜひね、状況が悪い時こそ最善を尽くす。そしてビジネスっていうのは与えられた状況の中で結果を出すことだというふうに、まあ、お伝えできればなと思います。そのためのコツを私がこういうふうなね、無料コンテンツなり有料コンテンツで気づかしてあげるよってことですからね。これからも見てください。それではいってらっしゃい。